この山はやばいね。山はやばいってシャレじゃないけど。お、なんか走ってきたぜ。雲もやばいね。俺今そういえば編集しながら走っとって気づいたんだけどさ、今のさ、初日26日に泊まった宿のやつが全部ないんだわ。帰ってもう一枚のメモリーカード調べるけど、酔っ払って消したんかな。そんなことないもんな。あそこだけ全くないんだわ。空白になっとるもんね。なんでだろう、なんでだろう、なんでだ、なんでだろう。だから帰りに取ってこう。こんな感じでつなげながら上げながら旅しております。人間考えると生産効率が上がる。やばいね。これ、このオロロンラインは俺これ一本で後日まとめるつもりなんだよ。北海道の海沿いの左回りは全部知るつもりなのに、やばいよ。やばいとこばっかりだ。やばいね、これは。ちゃんと後日撮るよ、これは一本として。やばいよ、これ。やばいね。すごいね。風が強いもん、あんだけ風車が動くんだよね。めちゃくちゃ風強いよ、ここ。寒いぐらいだもん。跳ねえ風だよ。やばいね、ここは。ちゃんとこれはね、一本で行くでね、後日来る狙いなんだ。ナンバーワンがなんか覆りそうな道だね、これは。最初の栗山町のホストさんがさ、ここは一日かかるけど走った方がいいよって言われたら意味がわかるんですよ。人のおすすめには全突破で乗るべきだね。仕事も一緒だね。ここもやべえな。もう基本的にだだっ広い直線とさ、広大な草原があればもう文句ないね。雲が最高。やばい。ザップンだね。ザップンザップン。ザップンザップン。あれ、単車走ったね。ザップンだね。ザップンザップン。さっきの人さ、単車で吹き止めたけどさ、あれ4コアだったね。あれぐらいなら俺でもわかる。えらピカピカのタンクだった。あれなんだろう。単車かな。足動いてないで自転車じゃないもんね。正解はモンキーでしたね。すげえな、これ。これ40キロであるんだ、ダニー。さっきからこれ道があるでさ、一応多分下の浜にはさっきから降りれるんだね。降りる気になる。行く気がある人はいい、ね、立ち入り禁止になってなかったよね。ってことは入っていいか。金もらっても来たねえとか。アマゾンだね、これ。これ。これはこう、つけがたくなりそうだな。こっちはなんか整えられすぎたんだけどな。煙出せそうだね、これ。1回目だね、まあ感動が高いかもしれんけど。ここでもう見慣れとるしね。ああ、さっき青い海見えたんだけどな。あれスイートスポットだな。多分。狭い瞬間とかそういう意味で使ったの。私は。すごいゴミっていうか浮かんどるあれだね。本当にあれだな。自然は人を変えるわ、これは。人が自然を変えたのかもしれんけど。これ名言だね。こういう光景になんか見慣れてしまったね。人間慣れると怖いね。だからだんだんあれだろうね。知らないものを見てどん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 いろんなとこ行きたくなるんだろうね。これは行動して旅してみるとわからん。今気づいた。なんかあれだな。なんだあれ。原発でも作ったんか。あそこら辺が湧かないな、これって。
そういうことかな。位置的にはそれっぽいよね。多分。なんかそこら辺に上に考えると。In 600 meters, turn left. ああ、そういうことね。上で撮るね。市街とあれで撮るね。出るんだね、これ。すごいね、これ。こんなとこ走っていいの、これ。一応道出とるもんね。Google マップの通り走っとるよ。せっかくだね。左落ちたら俺ザブンだもんね。普通に漁師さんのところだけど仕事になるんかな。あんな怖えな。旭川ナンバーばっかね。ただここ俺は走りたかっただけだけど、せっかくだね。Turn right, then turn left. これまだまっすぐ行っていいかな。もう曲がるか。Head southeast. 次を曲がる。In 200 meters, turn right. ずっと行けるみたいだね、これ。一応。本当ロシアもびっくりだな、これ。てかあの人普通に走ってるから。Turn right, then turn left. ついていこう。こうね、これ。Head south. 酔っ払ってもこれ一気に目覚めるだろうね。酔えんわ、これは。ほんと自然にあるものであれで、なりわいを作るって感じだな、逆にね。あの人走ってとで走れるんだね。なんか警備員おるけどこれどうやっていけるの？測定中、測量中か。ほうほうほう。これも測量、ドローンでいいんじゃない？ここ。あの人まだまだ行くからいいね。一応道は続いとるでね。てか、たぶんここの方、俺欲しいだけです。特に落ちはないよ。のしゃっぽにひっつけたろうかな。あー、もうここ行ったら面白くない。戻るわ。疲れちゃん。あれだね。Turn right. ああ、わかない。防波堤どう？さあ、防波堤にしたるだけでしょ。こういうとこは俺も絶対するだろね。星にすら入れんかったりね。ないね、駅のとこだけはさすがだね、これ。なんか、リッツカールトみたいな、なんか、カタカナの名前みたいなホテルじゃないの、多分。この辺はまああれだな。ただこの辺も北の方に拠点構えたって、ここら辺も一日で離脱するんだもん。行くとこなんか限られるしさ。あんま富士っ子拠点にしん方がいいんだもん。ほんともあんま港町って感じだね、これ。毛ガニとかなんか売っとるし。慣れるんだろうな、こういうの。もうよらず稚内空港を通過してしまいました。これレッドバロンだよね。バイクステーション稚内って書いてある。あんなあたりを目指せばいいか。20キロくらい。風があるからどうしてもああいうとこって風力発電やるんだろうね。俺も風力発電やろうと考えたけどさ、できる電力の量があまりにも少なくてさ、こういうとこでやるしかないんだ。なんか意外に感動はないな。もう見慣れたねかな。北も結局、西も東も一緒だわな、これ。風が強いもんね、どうしてもやるわな。
ていうか北海道ってあれだよね、北海道じゃなくて俺らってさ、自分の身の回りにあるものを利用できるものでやるっていうだけで、ただそれが北海道は自然とか自給自足ってことなんだろうね。しみじみと体感したわ。近づくとやっぱ圧巻だけどな、さすがに。ちょっと違うね。確かに違うな、こっちは。ああ。来てみんとわからんわ。自分が何を感じるかだね。あ、やっぱこれだろうな。わかるわ。おお、車来ちゃったね。まあ、これは別で撮るけどね、ここは。欲しいね。2キロぐらいが多分あそこのなんか赤白のあれだろうね。だと思うんだけど。北と南で確かに違うね。今思ったけどさ、あれが何だろう、離れとる離島なのかな、読み方わからん。何、例文っていうの、なんとか字にかなんか書いてあるやつあるわ。あれそうなのかな。離島も行きたいと思うんだけどさ、移動手段がさ、自転車とかじゃ疲れるもんさ、歩きたくないもん、多分死んじゃうからさ。まあ、日帰りで行こうかななんて考えとるけど。泊まるとなると、パソコンとか持ってくとさすがにめんどくさいからね。いや、パソコンと俺 iPad となかったら死ぬわ。インターネットなかったらもう俺と首吊る。わかる。多分そうだよね、あれって。離れてみるとでも大きいね、離島とか行っても。ブッシュとかどうやって届けとんだろうね。そういう生産効率をなんか考えたくなる。逆の風景もまた違うね。はぁ、一気に暗がりだね。取れてなかったな、これって。あれって多分あれだよね。離れとるからさ。なんだ、例文とかさ、なんとか地離島とかじゃないの、あれって。離島とかいっぺん行ってみようと思うけど、日帰りならな、まあ、泊まっていいともいいけど。泊まるならパソコンとか、電気関係持ってきたいしね。そうすると、そんだけの思いで持ち歩きたくない。移動手段がないのが辛いんだな、向こう行って。レンタカーかなんか借りなあれなんかな、自転車が疲れる嫌だよ。俺歩けん体になってきたで。お、すげえまくってたぞ、兄貴。札幌302。っていうこともできるんだわ。台湾横着員のなんか札幌ナンバーだね、見とると。あれ多分そうだよね。離島だよね。うん。せっかくこっちまで来たんだよ、離島行っとかない意味ないもんね。日にちなんかいくらでもあるしさ。疲れるの嫌だね。すぐなんか離脱するような予感があるんだけど、俺は走れんと。えらい、これ話した意味があるけど。これ、趣旨を変える。動画から全部抜く。何でもやってみることですよ。完全に趣旨書いてさ、ちょっと回答忘れたので強制回答してみようと思う。どうだろう、ネットでさ。大丈夫かな、暗いですね。なんかあんの IH の火力が強すぎてファイヤーしすぎる。大丈夫か、これ。凄まじいですね、兄貴。こんな感じで、ちょっと、電気つけると、私の作業場。涼しいんですけど、せっかくなんで、遊ぼうなんで、こんな感じで2階の
わざと吐いて、これ飲みます。パソコンあるし、ジンギスカン作りました。酒もあります。This is。こんなとこでさ、ネットサーフィンして飲んだけど、酔っ払ってしんどい、お疲れちゃん。エアイエス。お葬式部屋だよ。えさ、ドミム、仕事、電気、明かり、風景、最高でしょ？まとまらんよ。こんな感じだぜ。手洗い行ったけど、2階のロッジ寒い。